どうも、サックスと赤い EV プレイヤーの横地龍です。今回は僕が所有しているセルマーのソプラノサックスシリーズ355万番台の楽器紹介です。この楽器はガーネット・クローのテンスアルバムテルミナスの海を行く獅子のレコーディングで使用した楽器で、ガーネットのスタッフブログに掲載されていたその楽器です。ブラックラッカーのこの見た目からクラリネットとよく勘違いされますが、これはソプラノサックスになります。今回はそんなソプラノを僕のセッティングも含め細かく見ていきたいと思います。まずマウスピースですが、このソプラノはネックの取り外しができるので、ストレートネックにはボビー・デュコフの D7 を使用しています。メインはアルトと同様、僕がリフェイスしたマイアミ・フロリダの刻印が入っているもので、サブとして現行のデュコフも所有しています。リガチャーはオリジナルのハリソンハーツ SD2 で、リードはバンドレンの赤ジャパ3版を使用しています。気分によってロブナーのリガチャーも使用しています。カーブドネックには石森管楽器さんのプロトタイプのハードラバーを使用していまして、ハイバッフル仕様とローバッフル仕様があります。リガチャーは GF システムを主に使用していますが、気分によってウッドストーンのスターリングシルバーや小玉も使っています。リードはメタルと同様にバンドレンの赤ジャバ3版です。一般的に管楽器はストレート形状よりもカーブド形状の方が音に丸みを帯びるのですが、このソプラノも例に漏れずその傾向があり、ネックだけでもかなりの効果があります。この当時のネックジョイントソケットの内側は加工されていません。そしてネックスクリューは野中貿易が輸入した証である NB マークが入っているはずなのですが、この楽器は並行輸入物でマークが入っていません。ネックジョイントソケットは切り欠きがあるので、マウスピースを動かしてもネックごと回ることはありません。ソプラノを所有している方はご存知だと思いますが、ソプラノはここの部分が2段になっていて、オクターブの C シャープのピッチをコントロールしています。これはほとんどのメーカーがこの手法をとっていますが、ヤマハはアルトやテナーと同じ構造になっています。サムレストはオリジナルはプラスチック製ですが、ウッドストーンのハードラバー製に交換をしてあり、滑り止めの効果も狙っています。そしてネックの取り外しができるソプラノの多くはハイ G キーがついています。僕の記憶ベースですが、ネックの取り外しができるソプラノを最初に作ったのがヤマハで、その後柳沢がネックの取り外し以外にもハイ G キー付きの楽器を作りました。その後どのメーカーもハイ G 付きのソプラノを発売しています。はい、ここからはソプラノサックスのことで質問を受けたことを軽くまとめてみました。僕が感じたことを僕なりの解釈で回答をしていきたいと思います。基本的には色が違うだけだと思うのですが、ブラックラッカーの方が明らかに通常のラッカーモデルよりも厚く塗装されているように思います。そのためか最初はかなりピッチが低くなりますが、吹いていくと安定をしていきます。メッキ系の楽器をお使いの方はご存知だと思いますが、それらと非常に似た感覚です。個人的にセルマーのソプラノサックスは高倍音の成分が多い個体が多いのでペラペラなサウンドになりやすいのですが、ブラックラッカーの塗膜の厚みでその辺も抑えられているようで、個人的には非常に好印象です。ただライブの MC ネタでも言っていますが、やはりクラリネットと間違えられることは多々あります。ちなみにこの頃のセルマーはホワイトラッカーモデルも存在し、ジェラルド・アルブライトもソプラノ、アルト、テナーとホワイトラッカーモデルを使用していました。一般的には楽器のつなぎ目が少ない方が響きはいいので、ネックが取れないモデルの方が響きはいいということになります。ただネックを変えることにより得られるサウンドの変化は変え難いものがあるので、この辺はトレードオフの関係だと思ってください。僕はこの楽器を買うにあたってそのお店にあったソプラノを全部出していただき、一番しっくりした楽器がこの楽器で、それがたまたまネックが外れるモデルだったという感じです。今となっては要求されるサウンドによってネックとマウスピースを変えることができるので、この楽器にして正解だったなと思っています。個人的にはソプラノサックスの難しさはこのストレート形状にあると思っています。言われてみると当然そうだと思うのですが、ベルの位置が下を向いているので自分の音が聞こえにくく、
どうしても知らないうちにオーバーブロー気味で吹いてしまうことがあります。大体の方はアルトやテナーからソプラノを手にされることが多いと思いますので、この点は要チェックです。当然アルトやテナーよりもリードやマウスピースは小さいわけで、そのことに慣れるまでは思った以上に気を使わないとすぐにいろんなところが破綻していきます。その他今回は詳しくは述べませんが、アルトやテナーに比べてまだまだ完成度が低いので、ピッチとリードの振動の関係性などの基本的なことを知っておく必要があります。またスラップをしていても楽器の重量が右腕にかかって体を痛めることもあります。これは指の関節のこととか理解をすると案外どうにかなるものなのですが、こういったこともソプラノサックスの独特の難しさにつながっているように思います。この話は複数の方からご質問をいただいておりますので、また別動画で話したいと思います。はい、今回の質問コーナーはここまで。疑問に思ったことがあればコメント欄に書き込んでください。このシリーズ3のソプラノからサムフックはマーク6初期の頃のように金属製に戻りました。この頃のネジ止めは現行とは違いディアドロップ形状です。またソプラノだけの機能としてフックに切れ込みが入っており、左右だけではなく若干上下ができるようになっています。ソプラノはこの辺に譜面を挟むためのライヤー機構があるのですが、シリーズ3は省略されています。通常のラッカーモデルとは違い、ブラックラッカーモデルは彫刻を彫った後に金色を入れているようです。これはこれで綺麗に見えますね。この楽器のセッティングはまだ実験段階ではあるのですが、ピッチの問題と音が散ってしまいやすいので、規定値ギリギリまでキーのオープニングを下げています。その他は特別なことはしておりません。はい、いかがだったでしょうか。ソプラノサックスはアルトやテナーとは違い、未だに各メーカーが試行錯誤をしているように思います。実際マーク6のソプラノは前期、中期、後期と並べますと太さや長さが異なります。今後各メーカーがソプラノサックスをどう進化させていくのか非常に楽しみです。このチャンネルでは僕がアーティストのサポート、ライブツアーやレコーディングなどで経験をしたことをもとに、効率の良い練習方法やアドリブの作り方、楽器、マウスピース、リードなどのセッティング、商品紹介など個人的な備忘録も兼ねつつ情報をシェアし、時には視聴者さんのご質問にもお答えしつつ、皆様と一緒に育てていきたいなと思っているチャンネルです。またレッスンやライブ情報などは下記概要欄の方にリンクを貼ってありますので、ぜひご覧ください。ご質問は僕が分かる範囲でお答えいたしますので、お気軽にコメント欄の方に書き込んでください。今後も楽器紹介動画や Q&A コーナーなどいろいろアップしていきますので、ぜひぜひチャンネル登録と高評価ボタンの方もよろしくお願いいたします。最後までご覧くださりありがとうございます。次回の動画でお会いいたしましょう。